トイレ行きたくても行けない。兄ちゃんと年の差が離れてるっていうこともあって、逆に先住猫が自分たちの縄張りでも緊張状態が続き、普段通りに生活しづらくなるということもあります。なのでケージにタオルなどをかけて顔を押さない時間を作ってあげて、徐々に面会時間を延ばして慣らしていくっていうのが良いかと思います。ニャレニー判断で今夜は午後9時早めの消灯。